おかえりなさい、あなた。ご飯にする？お風呂にする？やだ、おーえーなんてベタなギャグはやめてね。でもでもユキがそう言うんなら、俺だってやぶさかでないっていうか、バチコイっていうか、好きにしてダーリンっていうか、そんな感じ。なかった。一つ聞くがな。はい。その格好はなんだ。え？新妻っぽいピンクのフリフリエプロンがどうかした？エプロンはまだいい。本当は全く良くないわ。それともかくだ。なんで素っ裸なんだ？裸エプロンは男のロマンだろ？誰がお前の裸なんか見たいもんか。メイドさんの方が良かった。それともナース服？イメクラじゃねえんだ！イメクラ、ショックだ。何がショックって、俺の愛情から出た行動が理解されずにイメクラと評されたことより、ユキの口からイメクラなんていう単語が出てきたことの方が何倍もショックだ。でもそういう俺って一体何？知るか。あと言っておくがな、俺は男は嫌いだ。だからこんな格好してるのに。俺は男は嫌いだが、もっと嫌いなのはお前みたいなアホガキだ。ったく、仕事はどうしたんだ？バカやってられるってことはいよいよ売れなくなって解散か？ちげーよ、ずっと忙しかったじゃん。バットラックってツアーはあったし、佐久間さんの身代わりはしたし、それで今坂野さんと K がさ、仕事をちょっとだけセーブしてくれてんの。契約打ち切りの伏線じゃないといいがな。もうユキってば俺たちの実力知らねえな。最新アルバムがベスト20から落ちてないんだぜ。発売からもう3ヶ月も経つのに。周りがヘタレなだけだろ。そりゃ確かにニトログラスパーは発売4ヶ月経ってもベスト10圏内にいるけどさ。へえ。へえってなんだよ。本当に俺のこと下手くそで才能がないと思ってんな。単なる事実だろ。ガク。もっとも背口は違うらしいが。え？寒いな、少し。そう、エアコン強めようか。いや、あ、ユキ、お前でいい。ユキの息、ワインの香りがする。唇も熱いな、体。ユキが熱くするんだ。はい。お世話になっております。原稿の方いかがでしょうか？原稿？はい、ゆき先生には書き下ろしで350枚年内にいただく予定でしたので、お電話差し上げてみました。書いてない。は？まだ一行も書いてない。そうですか、それは残念ですけど、お約束通り年内にはいただけるものと思っております。ではまたお電話差し上げます。頑張ってくださいね。ユキ、仕事の話？ああ。どこへ？詳細だ。そんな、ユキの方から誘ったんじゃないかよ。知るか。で、ちょっと待ってよ。そんな殺生なね。ユキ、ユキ、一言言っておく。え？それ以上騒いだら、お前の好きな裸エプロンのまま巣巻きにして山手通りに放り出すからな。ユキ、天国と地獄。